続きましては隊員の歌でお楽しみいただきましょう。次にお送りします曲はフランツ・シューベルト作曲「アベマリア」です。19世紀前半を代表する作曲家の一人であるシューベルトは歌曲王としてもその名が広く知られています。生涯おびただしい数の歌曲を作曲した中でも色あせることなく今なお美しく燦然と光り輝いている傑作であるこの「アベマリア」を今年横須賀音楽隊初のボーカリストとして配属されましたスーパーフレッシュゴールデンルーキーシンガー二等海士中川真理子が歌い上げます。アベマリア。
ました。独唱は水戸大使中川真理子でした。